ます。あの、はい、今日、映画も見ていただいて、はい、の福島のことをテーマにした映画なんですけど、恵美さん見ていただいて感想はどうでしたか？そうですね、あのやっぱりあの子供を担う世代にそろそろなってくるので、やっぱりあの放射能が蓄積することによって、やっぱりその子供に対する影響がやっぱり心配だなっていうふうに思いました。はい、なんかずっとそういうふうに思っていて、でこう地元によくお盆とかお彼岸とかで、福島県いわき市なんですけど、よく帰るんですが、やっぱりあの蓄積したことによってあの奇形児とかになってしまうのがちょっと最近すごい心配で、それをなんか除去できたらいいのになって思うんですけど、はい、映画の中でも、はい、あのイラク戦争の後にイラクに行って劣化ウランのことを心配しながら、下の娘を産んだっていうエピソードが入ってくるんですけど、うん、の時にあのすごく自分が心配しながら子供を産んだり育てたりしてるっていう記憶があって、でこれから福島の周りで、うん、あの子供たちを産んで、若い女の子たちが子供を産むっていう時にすごい心配になってるんじゃないだろうかとかいうふうに思って、はい、なんとかそこを解決したいなと思って映画を作りました。はい、ただあの福島には映画の中でも、取材に行ってますし、その後も仮設住宅とか、避難者の方のお話を聞いたりっていうことで、のあと子どもたち、福島の子どもたちとアートを描くっていう企画を続けていたりしてるんですけど、福島の中ではあの放射能のことを喋りにくい雰囲気がすごくあるなっていうことを感じていて、で恵美さんの周りではどうですか？そうですね、あのやっぱり放射能をあんまり気にせずに過ごしていて、でやっぱりあの自分は今東京に住んでるんで、やっぱちょっと帰ると、まあ、自分はいいですけど子供にが心配なので、こうあんまり吸わないようにいつもマスクしていくんですけど、あんまりでもお子さんはやってらっしゃらないので、被爆とか大丈夫なのかなっていうふうにすごい心配してます、帰るために、はい、食べ物だったりとかスーパーで売っているものっていうのはあのどういうものが多いんですか？産地とか。やっぱりあの福島県産が多いですね。あの農家でやっぱ普通に